こんにちは、素直サイズ、なおです。今回はミニストールが編み上がったので伏せ止めをしていきます。メリヤスのところはメリヤスの伏せ止めをして、かごめ編みのところは基本的にはメリヤスの伏せ止めだけど、ちょっと目をねじったりして伏せていきます。ゆるさは作り目の時と同じようにちょっとゆったりとやっていきたいと思います。いつも一列でどのぐらい糸を使うのか考えてやってるんですけど、その時は覚えてるんだけどちょっと忘れちゃって、だいたい1列編むのに編み地の 2.5 倍から3倍ぐらいあると1列編めていると思います。伏せていくので編み地の4倍の糸をちょっと残しました。広げて1、2、3、4っていう感じ で、それよりちょっと長かったので目印に4倍ぐらいでできるかなっていうので、ちょっと目印に結んでみました。結び目までで編み地の4倍目安になるといいなと思います。伏せていきます。最初の目はそのまま表編みのように編んで、次の目も表目のように表目を編みます。その時にここから出てくる糸はちょっとゆったりめにとって、最初に編んであったのをかぶせて、これで伏せられました。で、この時もちょっと多めに出す気分で編んだら、最初に編んだ目をかぶせる。で、ちょっと引っ張っておく。編んでかぶせてちょっと多めに出すっていう形で、ここの目が少し余裕があるように伏せていきます。で、メリヤス4目分伏せたら、かごめ編みの部分は手前側は裏編みをしているけど前から針を入れてメリヤスのように編んでかぶせる。かけ目をした部分はこのまま編むと穴が大きくなってしまうので、後ろの糸を後ろから針を入れて裏編みをする。そうするとこの部分がねじれるので大きな穴が開かないと思います。またかぶせる。裏に目一度の方は表編みをしてかぶせる。かけ目の方は糸を手前にして
後ろから針を入れて裏編みをする。かぶせる。こんな感じで糸はちょっとゆったりめに出していくと編み地が縮まないで済むと思います。編み地は重くないんですけど、ここを持たないでゆるっと被せていくと ゆったりできると思います。このまま最後まで伏せていきます。あと3目なんですけど、 4.4 倍のところで印をつけたところが出てきちゃったので、結構ゆったり伏せたので4倍だと糸始末がちょっとできなくなりそうなので、 4.5 から5倍伏せ止め用に糸を取っておくといいみたいです。最後は今回は裏編みをします。かぶせて糸端を入れてすぼめて、あとは針で糸始末します。途中で言ってありましたが、前回の動画でお話ししましたが、端っこがくるくる丸まるので糸処理は一番端のメリヤスとこのくるくるしてるところあたりに糸を絡めて処理しちゃいます。ちょっと上の段で ここの糸処理はお好みで安心できる感じでやってください。私は少し裏編みのところに絡めてから この端っこの糸に少し糸を割りながら絡めて行きます。こんな感じでちょっと糸を割って引っ張らないように引っ張っても戻して、
ちょっと戻っておきます。こんな感じで。これでぐるっと丸くなるので目立たないと思います。編み地の端で糸を足したところも一回軽く結んでるけど、上と下に向かってこう行って帰ってきて行って帰ってきてみたいに、ここの端っこの編み目のところに糸を絡めて糸始末をしてください。軽く結んだだけで心配な人は裏編みの編み目に少し絡めておくと糸を割るようにちょっとだけ横に渡っておくと安心かなと思います。ここに渡ったけど表には響いてないので、それでさっきみたいに横に行って帰ってきてができたら大丈夫だと思います。こんな感じで ここもくるくるっとなるので目立たないと思います。もう片方も同じように糸始末して編み始めのところも糸処理してください。ミニストールが完成しました。こちらのオーガニックコットンカラーズの方は水通しをしてみました。すごい目が揃って糸自体がふっくらしたような気がします。裏側はこんな感じです。編んでいた時ほどくるんとならなくなってるけど、持ち上げたりするとちょっとすぼまるので表と裏で見え方の違うマフラー違うストールになると思います。水通し大事です。そしてこちらビューティーシルクコットンはこっちのオーガニックコットンよりも一玉が多かったけど、二玉使うと長くなりすぎちゃうので途中で
ちは48グラムでした。糸処理などをしたからだと思うんですけど、48.5グラムで、そのぐらい使うかなと思ってちょっと測りながら編んでいたんですけど、実際は40グラムビューティーシルクコットン40グラムで、オーガニックコットンのミニマフラーよりも長くなりました。水通しをするとちょっと変わるかとは思うんですけど、ちょっとこのぐらい広げたらもうちょっとビューティーシルクコットンの方が軽くて長くなりました。こんな感じでかごめ編みだけでストール編むとすごくやっぱり気を使うし、なかなか進まないなって感じるんですけど、メリヤス編みを入れたことで一玉を編み上げるのが結構早くできる気がしました。なのでかごめ編みにチャレンジしてみたい方はベーシックじゃなくてオーガニックコットンカラーズ、カラーズじゃなくてもこちらの糸は編みやすいし肌触りも柔らかくておすすめです。2玉で1メートルぐらいのミニストールができます。よかったら編んでみてください。今日はここまで、最後まで見ていただきありがとうございます。終わり。